回は背中と肩のフロントやっていきます。はい、最近は重い高重量のデッドリフトから入っているんですけれども、あまり重いのばっかりやっていると体がねどんどん傷んできてしまうので、今回はしっかり効かせるというバージョンでやっていきたいと思います。はい、皆さん台風大丈夫ですか？うちのところは、お外に干しっぱなしのお靴がびちょびちょになったぐらいでした。今もめちゃくちゃ暑いです。はい、それでは気合い入れて頑張ります。いくぞ。
痛い。はい、お疲れ様でした。これで本日の筋トレが終了となります。はい、今回は背中の方に関しては高重量とかではなく、しっかり効かせていくよっていうやり方でやっていきました。いやーハードもうとにかくめちゃくちゃハードでした。もう汗もダクダクだし、背中の疲労もすごいしで、はい、でもおかげさまで浮き輪に空気を入れた感じもうパンパンに膨れてます。ちょっと背中が超えるときついなっていう感覚があるので、しっかり効かせられたっていうことですね。やった。はい。あともう一つですよ、肩トレの方。初めて片手21キロ上げました。やったー。ガシガシ。はい、私のねベンチをセットする位置が若干ずれててラックの柱にガツンってぶつけちゃいましたね。あれなければね絶対5はいけたの。ガツンがなければ絶対5レップはいけた。でもはい、初めての重量成功したので、その件に関してはもうやったー、頑張った私っていう感じですはい。でその後の20キロも8レップも上がったので、もうちょっと肩頑張ってくれたなって感じです。で痛みも全然ないので、今後もしっかりガツンと追い込んでいきたいと思います。かっこいい体になります。頑張ります。はい、それでは今回もご視聴ありがとうございました。皆さんもボディメイク頑張りましょう。それではバイビー。